さあこのアメリカサンノゼで、おなんだ、なんだ、今マスクマンの武士選手、武士さんのマスクを買った、ランニング者はあれ、え、これ武士選手、え、武士のマスクといえばジェリコ、ね、え、それか東郷さん、東郷選手、東郷さんはバレたじゃないですか、え、誰、え、誰、お、あれ、お、ジャッペリ、ジャッペリ、なんでジャングルボーイ、ジャングルボーイじゃないか、どうして、何、なんで、何しに来たの、なんで、だいぶひげ伸びましたね、ちょっとファトゥー帰ってきて、何、余人坊、余人坊、余人坊、元ジャングルボーイことジャック・ペリーです。どうした、ね、ロンドン大会から姿消してましたよね、はい、昨年のフォービドゥンドアでは、まあ、サラダとね、あ、はい、あ、そうだやりましたが、え、なんだなんだ、何、え、なんで、ああ、うわ、え、鉄柵を使ってのインプラント DDT、 さっぱり意味が分かりません。だいぶ変わったな。いや、4、5ヶ月ぶり、4ヶ月ぶりくらいですかね。 AW では4本柱の一人と言われてましたけれど、そうですね、 なぜ海野選手、お、昨年の AW ウェンブリースタジアムでのね、フックとの戦い、あ、はい、その後から、なんだ、あ、さあ狙っている、もうこれで間違いありません、おいおいおい、ジャック・ペリーの標的は海野翔太、第一試合の情報量すげえな、そうだこれ第一だ、で、そうですね、ジェイコブ・ファトゥーの話もっとしようと思ってたのに、はい、チームフィルシーも僕大好きだから、やっぱあそこは仲良くしてほしいなとか言って、なんだなんだなんだお手紙、何、お手紙、えブさん、あ、ちょっと、え、AEW って書いてある、大丈夫の、契約書、コントラクト、これ、おお、 AEW やめたの、ん、完璧じゃなくて、はい、マジか、お、これは俺は AEW の人間ではないという意思表示なのか、なんか書いてある、なんか書いてある、なんて書いてるの、スケープゴート、スケープゴートって身代わりとか、それを腕に捨てています。このジャック・ペリーのメッセージが何を意味するのか、いやいやいや、これどうするんだ、これ、お、どうなんのこれ、海野選手をこうしたということは、海野翔太選手に、まあ、因縁とかは全くなさそうなので、そうですよね、思い当たらない、ジャック・ペリーが、まあ、新しい戦いを求めてこのニュージャパンストロングのリングに現れて、その獲物を海野翔太に定めたということでしょう、ということは新日本をターゲットにしたということですね、そう考えられますね、で、あの AEW の書類を破いたということは、もう俺は AEW じゃないぞというアピールのようにも見えます、そういう風には取れますけどね、本当に、おうおうおう、なぜ、大事な大事な日本での成田連戦を控えている海野翔太にしてみれば、また何でしょう、ミラノさん、襲われますね、しかし海野選手は頭痛の種と言いますか、1月24日後楽園ホールでは成田選手とシングルが、ね、組まれてるんですけども、はい、ちょっともういろんなとこから襲われちゃいますね、しかしなぜこう外国人選手も含め、まあ、東郷選手もですけど、襲う人は武士選手のマスクをつけてくるんだというね、あの、たくさん市場に出回ってるからじゃないですか、なるほど、たくさん市場に出回って手に入れやすいと、そして新日本プロレスの会場にはやはり市場に出回っているということで、ファンの方もたくさん、あ、そうですね、武士選手のマスクをかぶってるんで、会場に紛れ込みやすいというのはありますね、はい、